上げますのでお気をつけください。この先、電波を発する電子機器もご使用になれますが、携帯電話での通話は周りのお客様のご迷惑になりますのでお控えください。飛行機は第2ターミナル63番ゲートに到着する予定です。お乗り継ぎのお客様は次の便の搭乗口を改めてロビーでお確かめになり、出発の案内があるまでお待ちください。羽田空港の国際線出発ターミナルは第2ターミナルと第3ターミナルがあります。国際線へお乗り継ぎのお客様はお間違いがないようご注意ください。ご質問がありましたら地上係員にお尋ねください。皆様、スターアライアンスメンバー ANA をご利用いただきましてありがとうございます。